マイタシです。今日はですね、新作紹介でーす。今回はアライブフォームとパラノイド大人気ブランドの2ブランドをご紹介していきますんで、ぜひ最後までご覧ください。はい、ということで今回はアライブフォームとパラノイドの2ブランドなんですけども、まずアライブフォームからいきます。こちらです。こちらのモデルに関しては、ハイブリッドミッドというモデルになってるんですけれども、まずじゃあアライブフォームは何なのかと言いますと、フットウェアブランドです。2022年の8月に立ち上げられたブランドなんですよね。で、このブランド世界初取扱店舗がなんと私たちプラグになっております。ありがとうございます。まあ、そんなアライブフォームなんですけども、生き物だったりとか、あと建築からインスピレーションを得て 3D プリンターで全部作られてるんですよね。で、生産廃棄物を極端に少なくされたエコなブランドになってますんで、もう非常におすすめのブランドとなっております。まあ、3D プリンターで作られてるからね、やっぱクッション性もすごい良かったりとか、もう俺はね、もうそれこそ2022年の発売当初からもう履きまくってるブランドなんですけども、そんなアライブフォームからの最新作がこちらになっております。もう見るからにかっこいいでしょ、もうこれ ね、はい、もうめちゃめちゃかっこいいです。で、3D プリンターで作られてるんで、普通の靴とはなんかこう一線を隠すようなディテール、デザインになってまして、こう切れ目がないんですよね、もう全部がなんかこう1枚でできてる、繋がってできてるような作りになってます。で、こちらのハイブリッドミッドに関してはブラックとシルバーの2色展開になっておりますね。で、細かいディテール見てもらうと、こういうね、こう蜘蛛の巣のようなこういうディテールがいろんなところにあります。で、このソールの部分は指紋のようなね、作りになってたりとか、ほんまに普通の靴とは全然違うディテールなんですよ。で、結構ボリュームがありますんで、割と今最近人気のバギーパンツとの相性もいいですし、今時期やったらハーフパンツとの相性もめちゃくちゃいいんで、早速ちょっともう履いているとこ見てもらいましょうか。はい、ということで早速履いてみたんですけれども、こういう作りになっております。見た目がやっぱちょっとモードチックな雰囲気もあったりとか、あとちょっとテックな要素とかもあったりとか、まあストリートな要素もありつつ、もうほんまいろんなスタイリングに合わせれると思います。で、この靴に柄がちょっと入ってるんですけど、葉っぱの模様のようなね、こう柄が入ってたりとか、で、これに関してはソールの部分が結構突き出てるんで、パンツがこういうところに引っかかったりもすると思うんで、まあ、バギーパンツとの相性はすごいいいんじゃないかなというところです。で、トゥーの部分ですね、あのつま先の部分もなんかちょっとボリュームのあるボコッとした作りになってて、ほんまに 3D プリンターじゃないとこんな靴作られへんねやろうなっていうような作りになってますんで、まあ、一足こういうのあるだけでだいぶファッション楽しめるんじゃないかなと思います。はい、次のカラーですね、はい、こちらニッケルになっております。一応さっきのがブラックじゃなくてチャコールで、こっちがニッケルというカラー表記になります。まあ、ざっくり言うと黒とシルバーなんですけども、こちらのニッケルに関しては全体的にグラデーションがかかった作りになってますんで、さっきのブラックと比べるとちょっと見え方がね、だいぶ変わります。ちょっと近未来的というか、ハイブリッドな雰囲気が感じますよね。醸し出してるなというところでございます。はい、という感じで履いてるところ見てもらいましたけども、こちらのフレインハイブリッドミッドの気になるお値段ですね。こちらのチャコールに関しては63,800円、はい、で、こっちのニッケルが税込み67,800円となっております。で、着用してたサイズ、僕が普段ナイキの 26.5 から27履くんですけども、それでこのサイズ41がちょうどいいなというところでございますんで、ぜひ参考にしてみてください。はい、はい、次こちらです、はい、こちらフレインベインになっております。いや、かっこいいよね、うん、この流線形のモデルで、ちょっとミドルカットな仕様で、このつま先の部分がこういうスクエアトゥーになってんのよ ね、めっちゃ面白いよこれ。これもちょっと早速履いてみましょうか。はい、ということで履いた感じはこんな感じになっております。はい、まあ今回紹介する中で一番使い勝手はいいかも。使いやすさはあるかもね、デザイン的にも。で、これところどころに通気口があんのよ。通気口があるから、あのすごい蒸れずに履いていただけるというところで、ちょっと足汗系男子ね、足汗かいちゃったりする人いると思うから、足汗系男子にはすごいぴったりだと思います。もう年中蒸れずに快適に履いていただけるかなというシューズになっております。はい、次ニッケルカラーになっております。まあやっぱあのチャコールと全然雰囲気変わるよね。違いますね。まあ、ほんまここは好みで選んでいただければなというところですね。で、さっきのハイブリッドミッドと同様に、こっちのニッケルカラーに関してはブラックとのグラデーションがすごい綺麗な鮮やかなあの色味になっております。この光沢感ってほんまにすごい独特なんよね、この素材にこのシルバーの雰囲気って、ちょっとマットなシルバーというか、めちゃくちゃテカテカしてるわけじゃないから、案外使いやすいシルバーなのよ、そういう意味でもこっちのニッケルカラーも非常におすすめの椅子になってますね。はい、ということでフレインベインですね、履かせていただいたんですけども、まあ、このねかかとも切り込みがあったりして、めっちゃ履きやすなってんのよ。
でこの通気口ね、もうちょっとこう近くで見ていただくと分かりやすいと思います。もういろんなところに穴あるから、うん、マジで群れなく履いていただけるかなというところです。でそんなフレインベインなんですけども、気になるお値段がこちら。チャコールの方が税込み57,800円で、ニッケルの方が61,800円となっておりまして、同じくサイズ 26.5から27、ナイキで普段履いてる僕がこちら41を履いておりますんで参考にしてください。はい、次こちら、フレインコアになっております。一番シンプル、シンプルですね。はい、今回出てる中で一番シンプルになっております。フォルムが独特ですよね、うん、ちょっとつま先がこういう、はい、上がった感じ、ピーロシューズみたいな、ちょっとトリッキーな作りになっております。まあ、バレンシアガもこういうテイストのね、確かにね、靴出てたりしてましたけども、でボリュームはそんなにないです、うん、こちらのモデルに関しては。なんで普通のスニーカー感覚で履いていただけるかなというシューズになっております。ちょっとこちらも早速履いてみましょうか。はい、履いた感じがこんな感じになっております。まあ、これどっちか言ったらショーツより長ズボンとかの方が相性いいんかな。あー、面白いですね、うん、あと靴下もなんかこういう黒には黒で合わせるもいいんかもしれんけど、白とかの方がいいような気もする。履き方をちょっとまあ皆さんで考えていただければいいんですけども、履き心地で言うとめちゃくちゃいい、めちゃくちゃ楽で、すごい軽いし、素材はねやっぱ軽いんですよ、うん、軽いからめちゃくちゃ履きやすいですね。でフィット感がすごいあって、なんかもう歩き疲れはすごいしにくそうな作りになってますんで、ちょっとトリッキーな靴欲しいけどなんか歩きづらだったりするの嫌やなという人にはもうすごいおすすめの一足になってますね。はい、次ニッケルですね、こちらに関しても黒とシルバーのグラデーションです、うん、でアウトソールに行くにつれて黒みが強くなってくるっていうような作りになってますね、うん、でこれ細かい柄模様がボディ本体に施されてるんですけども、それによってちょっと立体感もあるというか、うん、ただただのっぺりしたペタンコシューズっていう雰囲気でもないし、ちゃんとアウトソールの厚みもしっかりあるから見た目以上にほんまに履きやすくなってます、うん、やっぱこのグラデーション感がかっこいいよ ね、 ですね、このニッケルに関してはね、うん、やっぱチャコールに比べてニッケルの方が価格が少しだけ4000円ぐらい上がってくるんで、ちょっと特別感のあるような雰囲気に仕上がってます。はい、ということで今回ご紹介させていただいたフレインコアですね、はい、こちら37,800円がチャコール、うん、でニッケルが42,800円となっております、はい、で中がこんな感じなんよ、中もクモの巣みたいな、うん、これクッション性がすごい良くてほんまに履きやすいから、うん、ぜひ皆さんこちらもゲットしてみてください。はい、アライブフォーム最後になっております、はい、こちらフレインブーツになっております。ソールがね非常に高さがあるのよ、ね、身長が漏れると、漏れるで、ちょっとこのヒール感があるから、はいはいはい、ちょっとモードなスタイリングにはすごい相性いいんじゃないかな。ストリートのスタイリングの抜け感としてもいいと思うし、うん、でこれも履き口の部分、かかとがこういう分かれてますんで、すごい履きやすくなってます、うん、で履き口も大きめなんでほんまに履きやすいよね。でここにもなんかこの葉っぱのこの血管のようなね、うん、模様プラスフレインブーツというその名の通り、この炎をまとったようなディテールになってます。こんな流線形のデザインに関してもやっぱ 3D プリンターならではやからね、ちょっと履いてみます。はい、ということで履いた感じがこんな感じになっております。やっぱヒール感がすごいね。ありますか、やっぱ、うん、ヒール感がすごいあります。でこれ幅はちょっとだけ細身かな。あ、そうなんや、はい、他のモデルに比べるとちょっとこう幅は細いなという感じなんですけども、フィット感があって、まあ、すごい歩きやすさはありますね。あとまあやっぱ身長が何より漏れるから、漏れますね、身長盛りたい勢の人にはもう超おすすめのブーツです、うん、でこれもまあボリュームはすごいあるからさ、足元にボリュームが欲しいなという方にはすごいおすすめです。とはいえあのスキニーパンツとかちょっと細身のパンツ、細身のフレアパンツとかとの相性もすごいいいと思うんで、うん、まあ、個人的にはフレアパンツかな、うん、その辺とぜひ合わせていただきたい一足になってますね。はい、今回ご紹介させていただいたフレインブーツ、こちらはお値段が税込み68,000円となっておりまして、はい、今回僕が履いたライブフォーム全部サイズ41になってますんで、はい、こちらもぜひご参考にしてください。はい、ここからパラノイドのご紹介になっております。まずこちらのドッキングロンティーですね。もうこれねめっちゃ俺の一押しなのよ。いいっすね、まあ、これめちゃめちゃいい。展示会でもな、これめちゃめちゃ評判良かったみたいで、俺らもこれは売れるだろうということで、これ人気出るんちゃうことなので結構数も付けさせていただいております、はい、でまあその名の通りドッキングされております、はい、サーマル素材とこちら普通のコットンボディに迷彩柄ですね、うん、でパラノイドのアイコンロゴがこのフロントに配されてると。でこのバックにはこの迷彩柄がこういうタグがついてるのね、うん、
これもまたワンポイント、いいですね、うん、アイコンとしてすごい面白い作りになってます。でシルエットはもうどんどん今風になってきてるんで、これ L サイズのワンサイズ展開なんですけど、結構タイトめです。タイトになってますんで、もうオーバーサイズに行きたいという人はこれは買わない方がいいですね、うん、でこれ裾がねまだちょっとラウンドカットになってんのよ、うん、だからそれもまたおすすめポイント、面白ポイントになってますんで、ちょっと早速これも着てみましょう。はい、ということで着た感じがこんな感じになっております。形めっちゃいいよ。いいっすね、うん、めちゃめちゃ形綺麗。ただ細くないもん。ただ細いだけじゃない、うん、ただ細いだけじゃない、うん、ちょっと形がパターンがさこういうちょっと広がっていて、うん、広がなんかフレアパンツのようなさ、うん、こういう作りになってますよね。ウエストがちょっとこうキュッと絞られてるような作りで、まあ、全部同系色でドッキングしてるから違和感がないというか、ね、うん、普通のなんかロンティーとして着れるような作りになってるなと。またこれ赤のプリントが俺今赤髪やからちょっとねしっくり着てる感はあるかもしれないですけども、これめちゃめちゃええわ。もうこれあの私あの買わせていただきますんで、はい、ありがとうございます。でまあワンサイズ展開なんで、身長168、体重60キロの僕が着てこれぐらいです。なんである程度身長107、でもこれモデルの人はさルックでは身長180の人とかもが細身の人が着用してるから、細身の人やったら180ぐらいあっても全然問題ないと。ただ結構かっぷくいい人ね、がたい人はちょっときついと思うから、ちょっとそのがたい皆さんちょっと申し訳ないです、うん、でこのこれもいいよな。いいっすね。このアイコンもこのパッチがついてるだけでさだいぶまた雰囲気も変わるし、こういう細かいところまで目を配れるかどうかってほんまに大事やなというところですね。大事ですね。はい、お次はピンクですね。ピンク、はい、カーキとはまただいぶ雰囲気変わるね。いやでもいい雰囲気やなこれ。うん、で迷彩の白の部分もピンクに染まってんのよ、うん、ちゃんと全部ピンクをベースにしたドッキングになってると、うん、でプリントが青やからね、これも差し色としてめちゃめちゃいいよね。でここも迷彩のパッチがついてるというような作りになってます。全部がこのピンクってなったらちょっと気にくなるかもしれんけど、これをまたちょっとグラデーションのピンクプラス迷彩があることによってピンクやけど着るんじゃない。確かにみんなこれは超いいと思うよ、うん、これも L サイズだけになってますね、はい、だからそんなこのドッキングロンティー、気になるお値段に関しましては17,000プラス税となってます。買った方がいい、買った方がいい、これは買った方がいい。俺カーキ買う予定やったけど、これピンク着たらピンクもめっちゃええな。全然こういう俺が履いてるような白パン系でもいいし、ブルーデニムでもいいし、いいね、こう黒パンとかでもね相性いいと思うから、もう結構汎用性高いと思う。案外これは超おすすめです。はい、次こちらです、はい、サーマルジップフーディーになっております。これ今年の SS もグレーとブラックで出て、割と早い段階で完売したよね。この 24AW バージョンはアイボリーとブルーの2色展開になっております。ちょっと早速着てみましょう。はい、はい、ということで着た感じがこんな感じになっております。これ首元のネックホールが大きいのよ、だからジップ一番上まで締めてもまとまりいいんよ、めちゃくちゃね。でこの指抜きもちゃんとついてます。はい、前回もついてたやつですね。これはもうファッションのアクセントとしてこれをもう自由にしちゃってください。でまあサーマルなんでやっぱ着やすいね。ほんで厚手じゃないからインナーにも差し込みやすいから、もっと寒なってきた時期にアウターのインナーとしても使えるし、で秋口とか、まあ、あと春ですね、夏場以外はほんまに年中使えると思います。実際前回の黒とグレー買われてた人はほんま5月とかも全然着てたから、ほんま長い間使える一着ですよね。オーソリティ君買ってくれましたよ。あ、そうそう、あのラッパーのオーソリティ君がこれ買いに来てくれて、そうそう、買って帰ってくれたんやけども、はい、恐れていくの新色出ましたんで、はい、お願いします。はい、次こちらブルーですね。すごい爽やかなブルーになっております。差し色にめちゃめちゃ使えそうやね、このブルーね。でこれちょっと首元開けてこういう感じで着てもらってもいい。でもちろんこれも全開で着てもらってもいいです。でこれ普通の作りとちょっと違って、こういう切り返しがね、うん、ところどころに入ってるんよ。だから普通の無地のサーマルジップフーディーじゃなくて、ちょっとこういう細かいディテールも皆さんにぜひ見てほしいね。でこちら気になるお値段なんですけども、白もブルーも両方23,000プラス税となっておりまして、着用サイズがこちらワンサイズの L サイズになってます。で僕身長168、体重60でこれなんですけども、もうちょい身長高い人とかがたい人でも全然着れるサイズ感になってますんで、ぜひ参考にしてみてください、はい。はい、ということで今回はアライブフォームとパラノイドの2ブランドをご紹介させていただいたんですけども、パラノイドもかっこよかったし、まあ、アライブフォームね待ってた人めっちゃ多かったやん、いつ入ってくるんですかみたいなめっちゃ多かったし、今回あの今までアライブフォーム入れた中でも一番数入れてるんですよね。やっぱ世界初で内側とりあえず買わさせていただいたというのもあって、ちょっともう幅広く展開もさせていただいてて、皆さんにおすすめしたいシューズになってます。最近ナイキとかアディダスとかああいうスポーツブランドも開けてきた人がなんか違うシューズ
シューズ行きたいっていう傾向が実際あるんやけど、そんな人にもすごいおすすめやし、一足ねああいうテイストの靴持ってるだけでファッションのバリエーションがガラッと増えていきますんで、もうぜひ皆さんゲットしてみてください。ちなみに発売日なんですけども、この YouTube が上がった8時から発売開始しておりますんで、ぜひ皆さんこの後概要欄からお求めください。ということで今日の動画ありますんで、また次回の動画でお会いしましょう。チャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。